ちが原宿に大体通い始めたのは高校生ぐらい、アルバイトを始めて電車賃が稼げるようになってぐらいから、週に1回2回ってどんどんなんか年齢が上がるごとにほぼなんかシフト給でもほぼ毎日みたいな感じで増えてったのを覚えてます。この道ってね、ファッションスナップとかをよく撮ってくれてたりするんですよ。僕も高校生ぐらいの時毎週毎週おしゃれしてこの道をなんかもうこんな感じで歩いて撮ってよっていうオーラをガンガンに出したんですけど、本当に今まで誰にも撮ってもらったことがないの。たまになんか隣とかも僕座ってみたりするんですけど、全然見てももらえないみたいな感じで、学校内ではなんかその自分の趣味が合うような人とかあんまりいなかったんですけど、原宿に来るとなんか趣味の合う人に会えたりだとか、なんか友達がどんどん増えて、なんか学校だけが自分の全ての世界じゃないんだっていうことをなんか気づきました。なんか原宿の面白いところって竹下通りとかってすごいなんかもう人がにぎわってて「何%安セールですセールです!」みたいな感じですごい盛り上がってるんですけど、この裏の原宿みたいな裏原みたいなところに来るとすごく結構静かで、おしゃれなヴィンテージ屋さんとかあったりして、なんか二重人格みたいです原宿って。ダッダラッダラッダー、シカゴというところに来ました。アメリカのシカゴではなく古着屋のシカゴです。駅の本当に真隣だったんですね。だから僕いつも遊んだ帰りとかに空いてたら電車に飛び乗る前にこちらで最終買い物をしてからお家に帰るみたいなのをよくやってましたね。その当時はもう色があるものが大好きでしたね。しかも色の組み合わせももう本当にちんぷんかんぷんで、ピンク赤、緑、黄色みたいな感じで、なんか歩く信号みたいな感じでした僕当時は。ファッションにより興味を持ったし、一つの洋服で違うものを合わせることによって全然違う見せ方をできるんだっていうのを、なんかヴィンテージとかをたくさんなんか購入するにつれて、それはなんか知識というかレベルが上がった気がしましたね。なんかこうやって例えば1個商品をこうやって取ったら頭の中でクローゼットに出かけるんですね、自分の家の。であれ持ってるからあれだったらこれに合うかな、これだったらじゃあ結構使い道あるかなみたいなとか考えてレジに走ってったりとかしてました。こういうキャラクターものってサイズが僕193身長あるので結構ちっちゃいんですよ、 S とか。だけど昔はなんでかわかんないですけど、なんか丈とか足りなくても別に入ればよくねって思って、もう肩とかこんなになりながらポケモンのシャツとか着てなんか原宿とか歩いてて、やっぱなんかみんなでかくていいなって言ってくださるんですけど、でかいもでかいなりでいろいろあるんですよ。こちらはですね、原宿にあるおもちゃ屋スパイラルさんという、もうググり倒せば出てくると思うんですけど、僕おもちゃがもう大好きで、バービー人形とかファービーとか、もう昔小さい時お小遣い範囲で買えなかったものをアルバイト始めて買いまくってた時に、よくこちらのおもちゃ屋さんに来て買って部屋をデコりまくったんです。そんなお店です。僕学生時代高校卒業するまで髪の毛染めちゃいけないって祖母に言われてたので、でもどうにかしてでもなんか人を染めるかなんか染めた人を見たいと思ってバービー人形をクレヨンで染めてたんですよ。こうやって壁とかにももうズワーっておもちゃだらけ。これ僕持ってたんですよ当時。ディズニーワールド、本家のアメリカのディズニーワールドが25周年かなんかの時に出たバービーで、これも持ってた。バレンタインのやつだ。なんだろうな、僕なんか自然とバービーに引き込まれてったんですよね。バービーって本当に可愛くて本当におしゃれで、なんか本当イケイケのギャルでこの子で、なんかそれになんか小さい頃からなんか可愛いなと思ってて、なんか自然と集めてましたね。でもなんか見てるだけで飾るだけで配置とかたまに変えたりとかして、なんかそういう楽しみ方僕してました。忠雄公園という私の地元東京都町田市にある公園に来てるんですけど、僕幼少期の頃っていうか中学生小学校の時この公園でゴリゴリに遊びまくったのね。でなんか今日はやっぱりこういう思い出の地にみんなにも多分公開するの初めてだし、僕なんかこういうのにも7年ぶりぐらいに戻ってきたからスペシャルゲストとは言わないんだけど、なんかちょっと私の人生に大打撃を与えた人を連れてきました。皆様もうご存知の方もいらっしゃると思うんですけど、ナディアです。やです。やです。ナディアです。中学校の時に私の中学校に転校してきて、やっぱ本当に毎日のようにナディアお願い遊ぼう、
遊ぼう遊ぼう遊ぼうってすごい。そうなんですよ。僕友達があんまいなかったんですよ。でもこの子だけは絶対私のものにしなきゃと思って私もちょっと童心に戻ろうかなと。戻りなさい。でもうちの中でナディアはやっぱ中学生の時とかやっぱうちができないことをやってるイメージしかなかったから、家帰ったら MTV でなんか最新 PV 見まくってる、自分でホームページ作ってなんかブログとか書いてるとかがもう俺からすると「ウォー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 」みたいになってて、それが羨ましかった。その幼い頃の生活に娯楽ゼロ、うちは刑務所みたいな気分だったよね。毎日本当に朝起きてチャイムでみたいな。じゃあもうどんだけ自分たちで楽しみをそう探すか、だからこそなんか公園来てうちらでなんか遊び自分たちで考えたりとか、なんかそういうことばっかしてキスしてる先輩とかいてなんかやり投げてたよねうちら。私たち本当にマジでああいう茂みみたいなとこ茂みみたいなの隠れながらもうそれぐらいしかやることがないの。迷惑行為だよ実家に帰ってきました。ここの部屋8畳ぐらいしかなくて、兄とずっともう4畳4畳でここ半分こにして、カーテンとか当時はここに真ん中があったりとかして、ツイキャスとかそういう生放送活動とかもここでやってて、もう全部僕の荷物はこの部屋に本当にもうないから、全部兄のになっちゃってるんですけど、でもなんか今思うと、マジ狭いとこでやってたなって思います。僕、ディズニーが高校生ぐらいの時、今でも好きですけど、高校生の時ぐらいはすごい異常なレベルで大好きで、ディズニーランドとかで出会った友達に、ケミッキー、ケミッキーって呼ばれてたんですよ。それがなんか、徐々に、ケミオになって、僕本名はググればわかるんですけど、頭文字が K なんですよ。そういうのからなんかケミッキーからケミオになって、向こうアメリカで僕できる友達とか、自分の名前ケミオってもう名乗ってますね。僕、正直小さい頃とか、そんなになんでですか、目立ちたがり屋だったけど自信もなかったし、だからもしかしたらいつかなんですか、成長していく過程の中で自分の中でまた別の人格ではないですけど、なんかこういうキャラクターみたいのを作ったかもしれないし、誰かができる代わりの人なんじゃなくて、僕のケミオしか発信できない形で発信できるものっていうのを、それを追求してやっていきたいなと思ってて、だからそれがいつ棺桶で蓋バーンって閉められた時もなんか、それで何を思うのかもわかんないですけど、でもなんか将来はだからそんなケミオになりたいなって思います。この辺とか懐かしい。These are my 5 favorites. パパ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